俺の方がな好きだ。こっち向け。嫌だ。お前が想像してるような話はしねえから。じゃあ何？お前言ったよな、ちゃんと言わなきゃ分かんねえって。俺だってそうなんだよ。だから聞く、お前あの仕事本当に抵抗なかったのか？そりゃなくはなかったよ。でもお前が無理するくらいなら俺がって思ったんだ。なんでそんな。だってお前も本当はああいう仕事嫌だろ。それなのにいつも平気なふりしてさ。俺はそういうお前が苦しんでるところとかあんまり見たくねえから、だから代わりにって。あーマジでやめてくれそういうの。でも俺だってお前にやらせるくらいなら自分でやった方がマシなんだよ。お前と同じ理由でな。お前まさかそれで俺をよその班に行かせようとしたのか。俺が嫌な思いしないように。そうだよ。じゃあ俺のこと嫌いになったわけじゃないんだな。なってねえよ。俺がどんだけ悩んだと。何がおかしいんだよ。笑い事じゃねえ。今回に泣くなお前。聞いてねえことあるんだけど。何？俺のことどう思ってるか。え？だってそれはお前ずっと前から分かってるだろうし。分かんねえ。全然。嘘だ。絶対分かってる。お前、俺前に言ったよな、好きだって。その時はお前多分って言ってた。そうだっけ。じゃあ多分取り消し。俺はお前が好きだ。お前は俺の方がな